シャッターチャンス。まだビデオに切り替えているのか。その2秒、奇跡はもう終わっている。子供の笑顔。ペットの決定的瞬間。全部待ってくれない。強者は準備しない。常に撮れる状態だ。今から1秒。写真モードのまま。シャッターボタンを長押し。そのまま右へスライド。家畜。ロック完了。録画継続。モード切り替え。いらない。遅い人ほど設定画面を探す。早い人は指だけ動かす。あなたは逃す側か残す側か。コメントで保存したと打て。